On the previous episode of Chaos Rings Omega. あら、オーガさん、リーグさん。俺らの名前覚えてくれてたのか。代弁者が言っていたからな。いずれ殺すかもしれない相手の名前くらい覚えておくのが筋だろう。そうか、すまなかった。俺はお前らの名前を聞き逃したよ。覚える必要のない名前は頭に入らないんだ。自らの知能が足りないことを意気揚々と語るとは珍しい人だ。なんだと？ユタ、やめなさい。申し訳ありません。こういう状況ですから少々気が立っているんです。私はシーリア、この子は従者のユタです。気にすんな、気持ちはわかる。急にこんな奇妙な場所に押し込まれて、わけのわからん怪物を相手にせにゃいかんのだからな。怪物ですか。ただあの子たち、どこか悲しそうな目をしている。あなた方にわかりますか。 And so it continues. タイミングは分かってるな。おりゃ！まだだ。叩き潰す。まだまだ！とどめだ！黙って消えろ！悪く思うなよ！どんな時でも解消ってのは気持ちがいいな。立ちふさがるのであれば、覚悟はできてるか。全力で行く。くっ、決める。
ビア！うわ！一手一手を楽しもうぜ。ラスト！俺を誰だと思ってるんだよ。俺たち二人がこんなことになって、陛下はご無事だろうか。王の牙のナンバーワンとナンバーツーが一度に抜けたわけだからな。まあ大丈夫だろう。王の牙をそんな薄っぺらい段に仕立てたつもりはねえ。他の連中だけでも十分職務はこなせるさ。だな。王の牙は少数だが、それぞれが一個軍団の長を務めるほどの連達の戦士揃いだしな。その王の牙の団長オーガといや、近隣諸国のガキでも知らない奴はいないほどの、もはや生きながらにして伝説化している英雄だ。自分で言うなよ、恥ずかしくないのか。まあ、事実だが。そしてお前はそんな俺が娘をやったほどの男だ。誇っていいんだぞ。あんたに認められたこと、十分誇ってるさ。え？なんか言ったか？なんでもねえよ。さっさと行くぞ。ここがこの洞窟の最深部っぽいな。ああ、分かりやすく大物まで待ち構えてやがる。あれを倒したら指輪が手に入るっていう寸法なんだろう。こんな大掛かりな舞台の割にはチンプな仕掛けだぜ。まあ、こちらとしてはシンプルな分分かりやすくていいけどな。行くぜ、オーガ。叩き潰す。覚悟はできてるか？全力で行くぜ。こいつの特性は一徳が手加減なんかできねえからな。
いいね、遊ぼうぜ。入った。まだだ。どうよ。叩き潰す。覚悟はできてるか。全力で行くぜ。で、どうよ。やるじゃねえか。叩き潰す。覚悟はできてるか。全力で行くぜ。危ねえな。お肌のツヤまで良くなった気がする。ボンディーヌ、決めるぞ。ラスト。名前は覚えといてやるから安心して眠りな。これが例の指輪か。なんだってこんなものを集めさせるんだろうな。指輪といや、だいたい婚約の証に使うもんだが、ん？なんか彫ってあるな。これはリンゴか？リンゴ。古い神話に出てくる禁断の果実。確か知識を手にした代わりに楽園を追放される始まりの男女の神話。始まりの男女か。俺らも男女ワンセットだな。神話を元にした模倣犯の仕業ということか。何にしても一つ目の指輪は手に入れた。バティたちが心配だ。元来た部屋に戻ろう。俺たちが最後か。のんびりしてたつもりはなかったんだが。順位なんかどうでもいいさ。ここから脱出できればそれでいい。もしくは最後まで立っていたやつが勝者だ。
よかった、無事に戻ってきてくれて。お前そればっかだな。だってしょうがないじゃない、本当にそうなんだから。大丈夫か、だいぶ苦しそうだな。軽く陣痛が始まってるわ。ここでのストレスが予定を早めているみたい。それよりそっちはどうだったのよ。指輪は手に入れたが、外に脱出できそうな隙は一切なかった。だが連れてこられた以上必ず出口はあるはずだ。ま、なんとかするさ。頼むわよ、あなたたちだけが頼りなんだから。大の男が、しかも王の牙の二人が何も結果を出せませんでしたじゃ情けないわよ。分かってるって、ガミガミうるせえな。お前はただひたすら俺らを信じて待ってりゃいいんだよ。絶対にここから出してやるから。俺が約束を破ったことなんてあったか。ないわね、あなたのいいとこはそれくらいだものね。だろ。ああやっぱりあった。結婚した時は浮気なんてしないって言ってたのに、王宮舞踏家の尻の大きな女性。え、お前知ってたの。当たり前でしょ、しっかり相手の方に釘を刺しておいたわよ。え、あれ、俺が一方的に振られたんじゃ。お母さん、男は女の数でその魅力が増すとも言うわ。一回や二回の浮気くらい許容してあげなきゃ。我が娘ながらなんてかわいそうな考え方。でもビーグよかったわね、一回や二回なら許してくれるんだってさ。んなことしねえよ、他の女なんて興味ないね。お熱いこと。オーガにもあなたの爪の赤を飲ませてやりたいわ。こっそり茶に混ぜるなよ、俺のゲロなんて見たかねえだろ。だからさ、あまりふざけるなよ。今はバティの心配だけしてようぜ。ありがとう、ビーグ。Thank you.